これ絶対楽しいよね、こうやって全部燃えるように組んでいくの。結構生木なんですよこれ。うん。わあ、すごいすごい。わあ、この燃やし台長くていいでしょ。最高。ゴミ集めんのに。ちょっと縛るのね。ああ、縛れば持っていいのか。持っていいんだよ。いっぱいできたよ。うん。ずいぶんたくさんできたね。いや、まさかね、俺買ってくることしか頭になかったですよ。自分で灰を作るなんて。これじゃあじゃがいもやってる他の人にもあげられるね。この分で大丈夫んだ。うん。この分で十分だよ。ああ、そっちだけでね。それで大丈夫ですか。